ああ、あなたの夢に、邪魔します。It's me, Barry Anna。祈願。皆さん、ごきげんよう。ブリアナです。みんな元気にしてたん？本日は私の出勤日持ち込みのお企画でございます。わわわ、初めてなんじゃないの？初めてだね。ねブリアナちゃんをえ。へ最近登録してくださった方も多いと思うので、もっとこうブリアナちゃんを知ってもらうために100の質問、よくあるじゃん、100の質問に答えるみたいなやつ、あ、ええ、あれをやろうかなって思います。100個も？100も短くパッパッと。あ、テンポよく？私にテンポの良さを求めるっていそうういうこの？と。100問？そう、パッパと答えてってくれたら。OK。私にできるかな？できるよ、きっと。簡単な質問ばっかりだから。OK。あ、ご相談とかではなあ、そうそうく、そうそう。OK。あ、どんときやがれ。いいですか？誕生日はいつ？昭和59年8月、あ、9月の6日。年齢は？12歳。出身地は？出生は秋田県となっておりますね。ちょっと記憶にないんですけれども。現在はどこに住んでる？ニュージャージー。ニックネームは？ブリちゃんって呼ばれたり、ブリアナちゃんって呼ばれたり、まれにギガンテさんって呼ぶ方もいらっしゃいますけれども。僕の親友がね、ギガンテさんって呼んであ、そうでする。ね。休日は何をして過ごす？ゲーム、趣味は何ですか？ソシャゲ、特技は何？フォーダンスを大切にしてるもの、ことは？全部自炊はする？しません。家族構成は？まだ見ぬ母と奔放な父、ゆえに腹違いの兄弟が全国各地に散らばってございます。恋人はいる？または恋人はいた？今おります、目の前に。どんなデートがしたい？まあ、一緒にディアボロ4などでフィールドを駆け巡り、レアアイテムを求め、モンスターどもを駆逐するというデートも捨てがたいですが、動物放し飼いにしてるタイプの動物園とかに行きたいですね。尊敬している人は？私の出勤日、仕事は何をしている？書がある、日課はある？ソシャゲの出入り、チャームポイントは？顔、視力は？視力はちょっと覚えてないんですけれども、眼科で若い老眼って言われてます。欲しいものはある？ソシャゲのレアキャラ、座右の銘は？昨日の敵は今日も敵、長所は？すぐ諦めるところ、短所は？すぐ諦めるところ。自分の性格を一言で言うと？怠惰、面倒くさがりってこと？あ、そう、SNS はやってる？やってございます。何でストレス解消している？ゲーム、誰に似てると言われる？何だったかしら、深海魚のクボロフみたいな、なんとかロフみたいな、その方と、あと隠れ桃尻ちゃんっていうね、キャラクターの方がいらっ小しゃ人っ図て、鑑の？あ、そうそう、小人図鑑の方、妖精さんに似てるって言われますね。あと韓国に私そっくりの女児がいるという報告も受けております。地元はどんなところ？記憶がほぼない。私ちょっと嫌なこととか結構うすらぼんやりしてきちゃうタイプなので、行ってみたいところは？沖縄とオーストラリア、行ってみたい国は？オーストラリア、
カラオケは何を歌う？矢吹健さんのあなたのブルース、千秋直美さんの4つのお願い、ディランぐらいだったら結構いろんなアルバムの曲とか。こだわりは？こだわりは特にないです。いつもどんな服装で過ごす？心地の良い服。ペットはいる？家族として暮らしている。保護犬2匹とにゃんこが1匹いらっしゃいます。友達はあなたの性格についてどのように言う？なんて言ったのかしら、あの飼い主にしか懐かない犬みたいって言われるね、よく言われる。すごい的確。あ、本当に、うん、注意を向ける人、向けない人がはっきりしてるよね。あ、そうね、うん、行きつけのお店は？あのよく行く焼肉屋はあるんですけれども、あの内緒です。睡眠時間はどのくらい？14時間。自己 PR をどうぞ。特にありません。好きな食べ物は？110個。好きな飲み物は？濃い緑茶とアイスコーヒー。好きなお酒は？私あのお酒飲んじゃうと様子おかしくなっちゃうので基本的に飲んでないですが、お味が好きなのはね、あ、なんて言ったかしら、コアントロー。コアントロー。好きなお菓子は？神戸マロン。好きなフルーツは？イチジャコ。好きな色は？フラミンゴピンク。好きな言葉は？清潔。好きなことわざは？8階から目薬。好きなメーカーは？またはブランドは？シュキピにおすすめされて購入したグローブトロッター。グローブトロッターというところの移動するボックスをあの購入してからは壊れなくなりましたね。本当丈夫だもんね。そう、私扱いが雑だからすぐ壊れちゃうんですけれども、壊れなくなりました。好きな動物は？ウォンバット。好きなスポーツは？ボールスポーツ。好きな場所は？自宅。好きなテーマパークは？富士急ハイランド。好きな時間は？ゲームしてる時間。好きな香りは？ルバーンかな。香水で言うとルバーンのアイドル。2016。好きな季節は？秋かな。好きな天気は？晴れか雨。好きな番組は？テレビ見ないみたいな。テレビ見ないから。好きな芸能人は？著名な方々？うん、の中でお答えしなければならないで、それとも芸能事務所に所属してる方のことなのかしら。どちらかというとそっちなんじゃない。 TV ショーで活躍してる方々、うん、マツコさん。マツコデラックスさん。一番長生きしてもらいたいじゃない、うん、好きな絵は？ベルリンで一度お見かけしたんですけれども、あの死の島だったかな、間違ってたらごめんなさい、なんか死の島だったような気がするんだけど。好きな本は？五木ひろゆきさんの夜明けを待ちながら。好きな漫画は？ラーマ1/2。いいよね。好きなキャラクターは？闇のパープルアイに出てくる全てのキャラクター。海の闇、月の影に出てくるキャラクター全般。あと最近だと守り人っていうね漫画があるんですけれども、そちらも出てくる登場人物全て、魔物を含めて全てでお気に入りでございます。あとランバー1/2のシャンプーとゴーストスイーパー三上玲子。と好きな音楽は？オルタナティブ。好きな映画は？サッカーパンチ。放題はエンジェルウォーズ。放題エンジェルウォーズなんだ。放題はねエンジェルウォーズなんです。誰が名付けたのかしら。はあ、食いしばっていただきたい。好きなアニメは？赤ずきんちゃっちゃ。あ、いいね。好きなドラマは？冷たい月。好きなゲームは？現在は AFK ジャーニー、あとディアブロ4。もうすぐ新シーズンですね。楽しみ。 YouTube などの動画サイトで何を見る？お食事しながらよく見てるのはペイさん、ペコさん、あと誰？熊本プロレス。あ、そうそう、シュキピがよくあの熊本プロレスさん。熊本プロレスさんなの？紅生姜さんなの？紅生姜の熊本プロレスさんが好きで見てる感じとか。紅生姜さんのね。あ、紅生姜さんの YouTube なんかあの垂れ流しになってることがありますね、うん、え、嫌い、苦手な食べ物は？動いてる虫。食べられないものは？動いてる虫。嫌い、苦手なことは？私が食べたくなさそうなものを食べさせようとしてくる人。絶対やりたくないことは？私自身に嘘をつくこと。かっこいい。せやろ。最近の大きな買い物は？ああ、まだ届いてないんですけれども、
iPhone16 Pro Max 16 Pro Max 大きな買い物ですね。どんどん大きくなっちゃって。最近困っていることは？ギズモさん、にゃんこがさ、12歳、うん、もうすぐ13歳、うん、ちょっと高齢なので、一日一日ちょっと愛おしすぎて病んでます。最近ハマってることは？かっこマイブーム AFK ジャーニー。あと浅いね。あ、浅いずっと食べてるね、うん、カカオニブぶち込んで、うん、ついに買い始めたもんね、浅いとカカオニブ。そうね。最近嬉しかったことは？欲しいキャラが当たった、うん、AFK ジャーニー。最近笑ったことは？毎日笑ってる、うん、ケラケラケタケタと。最近どこへ出かけた？お出かけしたのが昨日、私東京でミーティングだったりだとかフィーティングだったりとかお仕事いろいろありまして、さっくりと行ってニュージャーゼーにすぐ戻ってきました。最近頑張っていることは？東京に行くこと。最近失敗したことは？ちょっと多すぎて。最近悲しかったことは？良かれと思ってやったことが裏目に出がちな気遣い。最近苦労したことは？この数ヶ月ひたすら動物病院に通い詰めたこと。本当にしんどかったね。ねえ。最近怒ったことは？ブチ切れたってこと、うん、なくない？ないね。ないな。今までで一番楽しかったことは？数えきれないくらいあるけれども、またいつかは夢見てるのはディズニーランドにバケーションパックで行くこと。楽しかった、ね、一度だけシュキピとお伺いしたんですけれども、あれ贅沢で楽しく過ごせましたね、うん、今までで一番記憶に残っているイベントは、まあ、行事みたいなあれかな、絵本の展示会だったりとか、うん、あとは面白かったのは清浦の嵐山をお寺でポールダンスをしたことかな。今までで一番お金をかけたものことは？私の衣装たち。今までで一番頑張ってきたことは？ポールダンス。部活は何をしていた？ほぼ参加しておりませんでしたけれども、バレーボール部。何のサークルに所属して何をしていた？大学行ってないから分かんないね。12歳ですからね、うん、今までどんな仕事をしてきた？いかがわしいアルバイトだったりだとか、いかがわしいイベントに出演したりだとか、そういったことですね。いかがわしく生きてきた、うん、後悔していることは？後悔していること、ちょっと暗すぎる話なのでスキップしても。はい。どんな子供だった？あ、とても勉学が得意な子供だった。子供の頃の夢は？ピグモン。習い事はしていた？たくさんしておりました。ピアノ、極真空手、柔道、スイミングスクール、書道、クロッキー教室。得意だった教科は？美術。夏休みの宿題はいつやっていた？やってなかった。今までで一番貴重な経験は？今までで一番貴重な経験、あ、フランス映画に出演したこと。フランスまで行ってね。え、今年の目標は？もうあと数ヶ月しかないけど。特には。あなたの目標は？何ですか、哲学的な話？さっきの質問からのこの質問は一体どういうことですか？人生における目標なんじゃない？あ、私の、うん、この何、今世においての目標ということですか？そうそうそう。私はあんまり基本的にこう先々のことをあんまり考えたりとかはしないですけれども、今のところ想像しているのは、ドミノさん、ギズモさん、リボンちゃん、彼らをお見送りした後に私とシキピ二人きりになった場合、一旦ちょっとあちらこちら行きたかった場所を旅行に行って、いっぱい出かけたねってなったら、また保護犬をお迎えするということをして生きていきたいかな。これで寝て食べて過ごせたら今世は万々歳。万々歳でございます。あなたの夢は？え、
何度も似たような質問を投げかけてくるんですね。だって書いてるんだもん。あ、私の夢。Well, peace. 5年後、あなたはどうなりたい？45。このままでいたい。10年後、あなたはどうなりたい？このままでいたい。100の質問終わりました。あ、本当に？あっという間だったね。ということは私は結構テンポよくお答えできたということなんですね。うん、びっくりしちゃう。用事は終わりですか？うん、あ、本当ですか。私はAFKジャーニーのステージ進めたいので。そうだね。え、いいですか。僕もうだいぶ進んだ。370-380ぐらいまでいってる片手間に。うん、それじゃ今回の動画はここまで。私ブリアの気になったゲームの実況だったり、食事をしている姿、アクティブにスポーツのようなことにチャレンジしている動画もアップしまいりますので、グッドチャンネルよろしくお願いします。次回の動画もあって、みんな気にしてまたてな。バイ。破れかぶれにあたってはスタコラさっさ散る前に、なぜ私はこんなにも強くあらんと走るのか。甘味食べ食べ真夜中の夢に舞いで大回転、あなたがいるから元気です。そこのけそこのけブリアナが通る。デリケート私もそうよ、窮屈な画面などはみ出してしまいましょう。